いけ、自分からいけ、自分からいけ。いいぞいいぞ、ヨリさん自分からいけ、自分からかけろ。ナイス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 。きれいきれい、ヨリさん倒されんな。ナイスナイス。ヨリさん2入ったぞ、2入ったぞ。まず2対0な、ヨリさんな。上だよ、上キープして攻めて、上キープ上キープ。ヨリさんまずガードしっかり戻して、下の足下の足下の足。ヨリさんまずガードちゃんと作って。ヨリさん今同点でアドバンテージだけ1個負けてるから、そうまずガードから攻めよう。ガードしっかり作って攻めよう。ヨリさんいいぞいいぞ。同点でアドバンテージ1負けね今ね。大丈夫、今勝ってるから。ヨリさんあと4分あるから、どんどん攻めよう、どんどん攻めよう。ヨリさん相手も疲れてるから大丈夫。4分ね。そう自分の攻めやっていくよヨリさん。仕掛けていくよヨリさん。仕掛けて仕掛けて仕掛けて。ヨリさんグリップファイトして、自分がいいグリップ作って、それで攻めていこう。そうヨリさん攻めてけ攻めてけ。いいぞいいぞ。ベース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 しっかりね、しっかり引きつけて。中田さんベース。そうヨリさん仕掛けて仕掛けて仕掛けて。ヨリさんあと3分。アドバンテージ1つ負けてるから、自分から仕掛けてヨリさん。腕をしっかり取りに行ってヨリさん。襟持ったままだとシットアップスイープかかんないから。そう返せ返せ返せ返してけ返してけ。そうヨリさんがずっと今攻めてるから、そのまま攻め続けろ攻め続けろ。ヨリさんともえ投げいける、ともえ投げいける、ともえ投げいけ、ともえ投げいけ。ヨリさん返しに行け。相手ひっくり返しに行け。返しに行け。相手返しに行け。パスやんないパスやんない。上になる上になる。これで2取れるから。2点入ったヨリさん。2点勝ってるぞ。立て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 ヨリさん。ヨリさん今のガードしっかり戻して。まずガード戻してヨリさん。ガードしっかり入れて。あと1分半だからヨリさん。パスさせないでガードしっかり入れて。ガードに入れて。ナイスナイスナイス。ヨリさんいいぞ。あと1分半。2点勝ってるぞヨリさん。4対2ね。さっきと同じ。しっかり密着して相手と密着して密着して相手と。ヨリさんクローズドでいいぞクローズドでいいぞ。あと1分ヨリさん。クローズドでいいぞクローズドでいいぞヨリさん。そうヨリさんいいぞいいぞ。それラペル使ってラペル使って。クローズドのままでいいから。クローズドのままでいいから。ヨリさん来たぞ。パスさせないよ。パスしよう。パスしないと負けちゃうよ。ヨリさん30秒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 。おいけヨリさん上取れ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 。ヨリさんあと20秒20秒。長さも時間ないから起きて起きて起きて。ヨリさん
さん10秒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 腕下抑えろ抑えろ料理さんしっかり抑えろ料理さんガードしっかりガードしっかり勝った勝った料理さん